結婚が決まったら式場選びまでに知っておくべき7つの知識。プランナーも知らないウェディングヒストリーその1。そもそも原始時代は男女が気ままに結婚をする共同婚、一番ですね、共同婚が行われていました。はじめは部族内で行われていましたが、やがてだんだん部族外にと広がり、生まれた子供は母親のもとで育つようになります。やがて男性が女性に通う妻取り婚、2番ですね。妻取り婚の形態にと発展したと考えられます。古墳時代にこの妻取り婚が行われていたようなんですけれども、この妻取りの語源ですが、古事記や日本書紀、万葉集の中にも記されています。妻取り婚は自由恋愛による結婚でしたが、夫婦は別居の形をとっていました。求婚には男性が女性の家の窓や戸口の隙間などから呼んだり、そして男性の求婚歌、歌ですね、求婚の歌などを女性に送り、女性がその返答歌、お返しの歌を送るなどという方法が行われていました。あの有名な竹取物語を思い出してください。5人の貴族が美しいかぐや姫の婿になりたいと、あらゆる手段を使って予売、つまり求婚を試みたんですよね。そして結婚は単なる男女の結びつきから次第に婚礼という形を取るようになります。ウェディングクリエイターの田中澄子でした。またお会いいたしましょう。